このプログラムはどこにいても寝巻きのままでも台風の日でも受講できるオンライン外国語教室ミッチの提供でございます。講師は私ミッチで、英会話、中国語、スペイン語、そして日本語のレッスンをご受講していただけます。またご家族やお友達と一緒にご受講していただいても一人分の料金です。共通のご趣味に外国語なんていかがでしょうか。ご興味のある方は今すぐ私のホームページにアクセスしてお気軽にお問い合わせください。はい、じゃあ一緒に大きい声で読みの練習をしてみよう。3、2、1。民族衣装、民族衣装。更衣室、更衣室。文章を要約する、文章を要約する。話の要をつかむ、話の要をつかむ。新しい単語を覚える、新しい単語を覚える。目が覚める、目が覚める。目の錯覚、目の錯覚。観光旅行をする、観光旅行をする。観察力の鋭い人、観察力の鋭い人。避難訓練、避難訓練。漢字の訓読み、漢字の訓読み。はい、そしたら画面に文字を5回写します。で、書き順も出てくるので指を使って空中にその字をなぞるようにして書いて練習してみよう。で、その後にノートにその字を実際に書いてみるので覚えられるように集中して練習してみよう。じゃあ準備はいいかな。3、2、1、スタート。民族衣装の衣、更衣室の衣。衣装の衣、衣装の衣、衣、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 衣。はい、じゃあ今の漢字をノートに30秒の間になるべく丁寧にたくさん書けるように頑張ってみよう。目標を3つぐらい書けるように。じゃあ3、2、1、スタート。OK! はい、そしたら次の文字の練習いってみよう。文章を要約するの、要、や、話の要の要。要約の要、要約の要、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 要。要約の要、要約の要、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 要。要約の要、要約の要、要、要、よ、よ、よ。要約のよ、要約のよ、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 よ。要約のよ、要約のよ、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 よ。はい、じゃあ今の漢字をノートに30秒の間になるべく丁寧にたくさん書けるように頑張ってみよう。目標を3つぐらい書けるように。じゃあ3、2、1、スタート。
OK。 はい、そしたら次の文字の練習いってみよう。単語を覚えるのおぼや目が覚めるのさ、目の錯覚の覚、錯覚の覚、錯覚の覚、覚覚覚覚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 覚。はい、じゃあ今の漢字をノートに30秒の間になるべく丁寧にたくさん書けるように頑張ってみよう。目標を3つぐらい書けるように。じゃあ3、2、1、スタート。はい、そしたら次の文字の練習いってみよう。観光旅行の観、観察力の観、観光旅行の観、観光旅行の観、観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 観。はい、じゃあ今の漢字をノートに30秒の間になるべく丁寧にたくさん書けるように頑張ってみよう。目標を3つぐらい書けるように。じゃあ3、2、1、スタート。はい、そしたら次の文字の練習いってみよう。避難訓練の訓、訓読みの訓、訓読みの訓、訓読みの訓、訓訓訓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 訓。はい、じゃあ今の漢字をノートに30秒の間になるべく丁寧にたくさん書けるように頑張ってみよう。目標を3つぐらい書けるように。じゃあ3、2、1、スタート。
はい、そしたらもう一回大きい声で読みの練習をしてみよう。いいかな？ 3、2、1。民族衣装、民族衣装、更衣室、更衣室、文章を要約する、文章を要約する、話の要をつかむ、話の要をつかむ、新しい単語を覚える、新しい単語を覚える、目が覚める、目が覚める、目の錯覚、目の錯覚、観光旅行をする、観光旅行をする、観察力の鋭い人、観察力の鋭い人、避難訓練、避難訓練、漢字の訓読み、漢字の訓読み。はい、そしたら最後にもう一回さっき読みの練習をしたカードを見せます。で、5秒間見せるので、その5秒以内にお家の人に聞こえるように大きな声でその漢字を読むか、それかノートに読み仮名を書いてみよう。準備はいいかな？じゃあ始めます。3、2、1。はい、1問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、2問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、3問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、4問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、5問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、6問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、7問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、8問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、9問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、10問目、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、12問目最後じゃなくて11問目最後。はい、これは何て読むでしょうか？5、4、3、2、1。はい、終了。お疲れ様でした。